下にこう空気穴があるからものすごく空気を吸い込んでものすごくよく燃えます。あっという間に薪がなくなります。腹減ったそうなんでバーベキューの準備です。ちなみに中に炭をここら辺にね炭をぶっ込んで、火起こしも一緒にやってます。一応もう今日はこの、ヘキサグリルは焚き火だけにします。バーベキュー自体は別のものでします。になったからもう一回乾杯だよ。ジュースになったから乾杯。はい。乾杯。バイ。周りをざざっと見た感じだと、熱変形はそれほどない感じですね。組み立てる前はもうすげえ均一な、平面が出てたんですけど、それはさすがに歪んでる感じはしますけど、それほど大きな歪みは出てない感じです。このコンロ非常にいいです。大きいんで2人でやったら完全に持て余します。そのぐらいはでかいです。なので4人下手すりゃ6人ぐらいでいけるんじゃないかなぐらいの大きさです。なので結構コンパクトな割には大きく使える感じです。で、この網がね、下にちょっとこう分かるかな、ここ 1,2 センチぐらい、沈んでるんで、こういうなんだろう、フック、網をこう持ち上げるやつ、こういう風にね持ち上げるやつがあった方がいいかと思います。こいつはちなみにユニフレームのやつですね。これを使ってます。で、いろんなところでレビューもありますけど、ここのね、さっきも言ったようにここの空気穴が結構大きいので灰が落ちてきます。今受け皿置いてるんですけど、ちょっとちっちゃかったんで受けきれてないんですけど、炭が落ちてくるんで何かしら、灰受けみたいなものか、こういう、分厚いアルミシートですね、お掃除楽ちんシートとかお助けシートとかっていう名前で売ってますけど、こういうのをあらかじめ下に敷いといた方が後片付けが楽かもしれません。火力が強いんで、もう薪の姿は完全になくなりましたね。完全に全部灰になりました。炭もね、今大賀備長炭でやってますけど全然消える気配はないので、やっぱり空気の取り入れはうまいことできてるんだなという気がします。